はい、皆さんこんにちは、翔太です。今日はね、先日紹介させていただきましたスームルームの、焚き火台、こちらをですね、耐熱塗料で黒に塗っていきたいと思います。焚き火台ね、新品の時は綺麗なんですけど、一度火を入れるとですね、真っ黒に焼け跡がついて汚くなってしまうので、今回ね、チタンを買えばよかったんですが、節約でですね、5980円のステンレス製の焚き火台を買ってるので、耐熱塗料を買いまして、黒にですね、塗装をしてみたいと思います。うまくいくでしょうか？ご期待ください。